しいな。こんな虫相撲のやり方があんのかよ。俺様は顔がもうパンパンだぞ。勉強になったわ。ありがとう、閣下。しかもこんなに腰が低いときたら。はっ、牛使い野郎、オイラたちがいなかった間にお前負けてるじゃんか。それは違うわ。真剣虫相撲大器王が諦めなければ私に負けたとは言えない。戦いであれ人生であれ、一時的に低迷するのはよくあること。そこで諦めない限り真の敗北とは言えないわ。よく言った。そうだ、俺様はまだ負けを認めちゃいねえ。でもいろんな言い訳を探す必要はない。そんな口先だけの言葉はいらない。口を開く暇があったら一撃でも多く相手を攻撃しないと。キヨウはこういう相手との戦いは得意じゃないみたいだから、出陣する対象を変えて試合を注意深く観察することにしよう。ちゃんと観察するというのも修行では欠かせないことだ。新しい技も勉強できる。そうだな、ちょうどダチ公も来たことだし、キヨウの右腕、今回はお前の番だ。やっとお前の出番だな。頑張ろうぜ。伝説の冒険者が出陣するの？油断は禁物。鮮やかね、私の負けよ。あなたに負けるというのも光栄だわ。そんな方法で勝つのかよ。そうだぞ、素早い敵には柔軟に応じないとな。一つの戦術がうまくいかなかったら考え方を変えるべきだ。オイラと旅人が旅をしてるときは柔軟に考えてるぞ。一つの方法だけ考えてたらいくら頑張っても解決しない。そういや、忍も同じようなことを言ってたな。こうしてみると一理あるぜ。でもやっぱ今度考えることにする。まずは目の前のこと、虫相撲が最優先だ。
長年ギャングをやってきた経験から言わせてもらうと、使い慣れない武器を手元に置いとくのって丸腰でいるよりはるかに危険なの。